デポクラフトさん、ありがとうございます。これが遅れて本当にすいません。ちょっと急遽ですね、一つ使ってみたくて、昼ご飯、ご飯は食べたんですけど、紅茶をね飲もうと思います。コーヒー飲もうと思ったんですけど、カップをね忘れたので、どうしようかなと思ったんですけど、紅茶をね美味しいの持ってたんで、そちらで、やろうと思います。今日はアルスト用にいつも使ってる、急遽ねこういうことをしようと思ったんで、アルスト用にいつも持ってる、ポケットストーブです。ファイアボックスのポケットストーブです。抹茶か緊張するんですけど、ちょっとやってみますね。テープがねめちゃくちゃ可愛いですね。これにゃんこがメオンですかね、鳴き声ですかね、書いてます。紅茶目です。一つが、こっち側の方が、マッチケース、こっちが調味料入れですかね。調味料入れはまたね改めて、使わせていただきます。今日はちょっとこちらをね使わせてもらおうと思います。ステッカーも入ってますね。いただきました。どっかに貼らせていただきます。あんまり貼るとこないですけどね。でもちょっと探して貼ります。よいしょ。これがだから強力な磁石でね、蓋がしてあるみたいですね。で、マッチが1本ずつ出るようになって、それからここに、するところがね貼ってありますね。よし、ちょっとやってみますかね。うまくいくか。
着いたかな。着いたね。よし、よかった、着いた。また緊張するね、待ってね、一発勝負なんで。着いたかな、ほんまに。ちょっといつもとこれも変則的だけあれだけど、こういうやり方もなんか入っとる。で紅茶はこれ消えるこれもしかして大丈夫ね。紅茶は義理の妹がね、よっちゃんがねシンガポールだったよね、買ってくれた。これねめちゃくちゃ美味しかったですから、これをねいただきますんで、テポクラストさんテポクラストさんからもらった日で、美味しい紅茶を飲ませていただきます。あ、マッチ落ちとる一本。もったいない。よっ。お、いい感じじゃない。ね、ちょっと初めてのこの薪の入れ方だけど、めちゃくちゃ雑な。なんとか燃えてるね。マッチを。あ、そうか。倒してないんだ。倒してないけど。倒せないけど。一応ね、そろそろ開くかもです。この日やんかったんこれ。グツグツ言い出した。これノーカットやね、最初から。いかに言うてもこの燃やし方はまずかったね。消えるわ。さすがにこんな細いやつ。はい、あ、これでいいでしょう。沸きました。よし、じゃあ紅茶を入れます。ほら見て、見るからに高級そう。よいしょ。もういいでしょ。ました。このまま飲んでみようか。
れはこの間の分よりちょっとあれだな。あ、落ちた。マイルドだね。このやり方はちょっといまいちだったね。難しいね。やるんならもうちょっと太いのを突っ込んだ方が、これの太さの倍ぐらいの何本か突っ込むか、やっぱり蓋をちゃんとしてあそこから突っ込んだ方がやっぱりいいね。これはね、やっぱり熱もこもらんしね、これだったらね。パーパーだけど、そんな気がする。テポクロテポクラフトさん、どうもありがとうございました。一発着火見事、成功させました。いいお昼時間になりました。ありがとうございました。でも結構ねチャレンジだったと思いますね。こんなね貧相な薪というか枝をね5本、それで突っ込んで、弱い火、紅茶をね沸かすぐらいならなんとかなるし、灰がね最小限に済むかなと思ってやったんですけど、難しかったですね。やっぱりね、隙間が空きすぎてね、薪と薪の細いんで。なのでやるんだったらもうちょっと太めのね、あれの倍ぐらいの太さの枝を使うか、やっぱり蓋をして穴が開いてるところから突っ込んだ方がね、熱もこもるしね、火も安定するしね。なので突っ込むか枝を放り込むかが一番やっぱり使いやすいですね。そのように思いました。さて片付けてお仕事行ってきます。